皆さんこんにちは。ギタリストの塚本博です。今日紹介する楽器はこのギター、本郷ギターサイズ 13G というギターです。本郷ギターは静岡県浜松市に拠点を置くギターメーカーで、本郷道田さんというギター制作家が本当に一つずつ丁寧に仕上げられている、そういうギターメーカーです。その魅力を今日は皆さんにお伝えできたらと思っています。このサイズ 13G について具体的に紹介する前にですね、この本郷さんという人がどういう人なのかというのをちょっと喋りたいと思います。というのも、彼の楽器に実際に触れると、そこから伝わってくるものというのは、彼のギター作りに対する姿勢であったり、アプローチであったり、考え方であったり、そういうものが非常にここの楽器ににじみ出た、それを一つ一つの楽器に注ぎ込まれていると思うからです。2003年にギターメーカーとして独立されたんですが、その前は何をされていたのかというと、97年から静岡県のピアノメーカーでピアノ制作とチェンバロ制作、そしてその修理に携わっておられました。さらにその前に何をされていたのかと言いますと、僕自身個人的にですね、本郷さんとはギターメーカーとして独立される前からとても長い付き合いなんですが、よく覚えているのが非常にものづくりが好きだということです。一番印象に残っているのがスピーカーで、彼の家に行った時に彼が作ったスピーカーを見せてもらったんですが、とても大きなスピーカーで、まずその見た目に圧倒されたんですが、その作り方の美しさですね。彼自身その時、今もですがレコードをコレクターたくさん集められていて、 LP ですね。その LP の一つをかけられて針を落として、実際にその音がスピーカーから流れてきた時の非常に温かい音というのに感動したのは今でもよく覚えています。ギターメーカーの多くというのは、ギター作りに徹底して作られていると思うんですが、もちろんそういうと本郷さんもスピーカーを作られていた時から最終目標はギター職人になることといつも言われてたんですが、スピーカー作り、ピアノ作りとされる中での今ギター作りという場所に立っておられるということで、僕自身が感じるのは、気を使って何かを作るということに関して、気に対する知識、どういうふうに気を扱うのか、またその修正、そういう知識の、奥行きの深さというのを、すごく感じますし、またピアノを作られていた、ピアノを修理されていたということで、ピアノというのは皆さんご存知の通り、とてもレンジの深い、ギターに比べると低音から高音まで、とても広いレンジの楽器です。また言い方を変えれば、とてもバランスの取れた、楽器自体がバランスを取れた構造を持っていると思います。その、ピアノというものに携わっておられたということで、彼の耳自身が、その楽器自体からどういうふうに音が出るのかということを、客観的に、捉えることのできる、そういう耳を、ピアノ作りの中から、養っておられたと思います。そして、アコギ自体ですね、アコースティックギター自体を、皆さん世間に出回っているアコギを思い描いていただくと、大きく分けると、2つに分かれると思います。一つは昔ながらの作り方で作っている楽器、伝統的な楽器ですね。トラディショナルな楽器。具体的に言うとどういうことかと言いますと、スティール弦に関して言えば、マーティンが20世紀初頭から非常に高いクラフトマンシップでもって素晴らしい楽器を作ってきました。その楽器は今で言うとヴィンテージな楽器で、そのヴィンテージサウンドを今の非常に多くのメーカーがそのマーティンの作り方を踏襲して
それプラス自分たちの色を少し付け加えることによって、楽器を作っていく、そういうメーカーも多々あります。一方で、今の技術を最新の技術を、使うことによって、例えばですね、ギターの内部構造、ブレーシングを変えてみたり、そして、外のシェイプを変えてみたりということで、いろいろ、エクスペリメンタル、いろんな試行錯誤を重ねながら、楽器を作っている、そういう、モダンなメーカーも、多々あります。サウンド的にはですね、まずこっちが、昔ながらの作りの楽器はサステイン自体はそこまでなく、簡単に言えば低音が非常に太く温かいで、言い方を変えれば低音が少しブーミー、こもりすぎると、そういうのが苦手な方もおられます。また一方でこちらが、モダンなギターというのは、高音が非常に、よく出る、そして音自体もブライトで、明瞭だということですね。サステインに関して言えば、非常に開放弦を弾いた時に、長いサステインが得られる、そういうのがモダンな楽器です。それで本郷さんのギターに関して、どちらかということを考えるとですね、どちらにも当てはまらない。言ってみればその2つともの、いいとこ取りをしてそれを集めたものが、この本郷ギターだとも言えると思います。言っても過言ではないと思います。本郷さん自身は、非常に伝統を重んじる方で、ギターというのはスティール弦の前にクラシックギターからガットギターから、歴史が始まってるんですが、そのクラシックギターが一体どういうふうに作られて、制作されていたのかということを、とても深く、掘り下げて研究されて、その当時からこの今日までギター制作の歴史はあるわけですが、その中でのそれぞれの過程での、最良な部分を自分でピックして、それを、本郷ギターとして、つなげられて作っておられるのがこの本郷ギターだと、思います。でかといってですね、だからといってこのマーティンのヴィンテージサウンドを、求められているのかといえば、決してそうではなくてですね、むしろサウンドですね、例えば弾いた時はサステインも得られますし、非常に小さな、アタックフィンガーピッキングの場合でも、とてもレスポンスの良い、とても反応してくれる、そういうギターだと思います。で彼自身ね、そういうふうに例えばこのヴィンテージを作ろう、モダンなギターを作ろうという考えは全く なくてですね、むしろ彼がいつも僕によく言っていた言葉を思い出すんですが、とにかくちゃんとしたギターを作りたいと、ちゃんと本当に丁寧にちゃんと歴史を学んで、そこからいいものをピックして、自分の信じるもので、きちんと作れば、楽器というのはなってくれるんじゃないかと。もちろん彼自身決してストップしているわけではなく、前の作品よりももちろんいいもの作品を作りたいと、常に追求しているわけですが、基本的に彼の姿勢としては、みんなもっとちゃんと作ろうよと、よくこう言われてたのを、思い出します。このサイズ 13G についてちょっと、紹介したいと思いますが、まず名前ですね。サイズ 13G。 この G は何を意味するかと言いますと、このギターの、トップ材の最初のアルファベットになります。これはジャーマンスプルースなので、ジャーマンの G、が G となっています。そして13というのは、大きさの名前で、本郷ギターを、2つに分けた場合、大きく12と13に分かれます。12というのは、パーラーサイズの小さなボディのサイズで12フレットジョイントのギターです。これもまた素晴らしいギターなんですが、これは13になっています。でこの13というのは、こういう感じで見てもらえたら、すごく輝やすくて、僕自身このフィットするギターなんですが、言ってみれば、オーケストラモデル OM と、ドレッドノートの、間に位置するサイズだと思います。
それでこの横を見てもらえたら、幅ははるかに、OM よりも、分厚くですね、この辺りはドレッドノートに近いんじゃないでしょうか。これがサイズ13です。弦長は 645.2mm、ナット幅は 44mm、一般的なサイズですね、ここは。そして木材のスペックなんですが、先ほども言いましたが、表はジャーマンスプルース、サイドとバックはマホガニーです。そしてネックもマホガニーになってます。フィンガーボードはですね、よく見てもらったら分かるかもしれませんが、ところどころにですね、この茶色の部分がある、ストライプとエボニー、ストライプの入っているエボニー、ブリッジプレートは、ブラジリアンローズウッド、こんな感じですね。で、本郷ギターのまず、パッと見てもらったら分かる特徴というのがこの、スロッテッド、ヘッドですね。で、彼がこれを採用されている理由というのは、彼自身言っておられますが、クラシックギターというのは基本的に全てこれになってますが、この各弦をこのペグから貼るときにですね、この角度というのが、このスタイルだと全て一定の角度でいけるということです。で、一方、これじゃないタイプの場合だとですね、弦を張るときに、ここの部分から、余裕を持たして弦を巻いていくわけですが、この各弦のですね、この長さによってまた太さによってもこう巻いていくと、この高さがですねだんだん高くなっていくんですね。で、その高さによってここのナットの角度が変わってくると。で、この場合だとそれが変わらない一定の角度ができるということで、バランスがいいと、言われています。なのでこのシステムを採用されています。そしてまずもう一つ彼の信念が現れているのが、どこにも本郷ギターと書いてない、ロゴが入ってないということですね。一般的にはここに、マーティンだとかテイラーとかギブソンだとかいろいろ入ってるんですが、入ってない。で、彼が言うには、クラシックギター見てみなさいと。入ってませんね、ほとんどが。で、バイオリン見てくださいって。バイオリンももちろん入っていません。で、ラベルだけで十分じゃないかと。ちゃんとしたギターを作ってそれで、弾いてくれる人がいれば、それで十分だと。あえてここに自分の名前を入れる必要はないんじゃないかと。この木目だけで、これ非常にこれもまた美しいストライプが入ってるんですが、これでも十分主張してるんじゃないかと、そういうふうに言われたのを覚えています。またロゴはですね、ちょっとおしゃれな感じになってまして、見えるか分かりませんが、和紙にですね、タイプライターで書かれているんですが、Handcrafted by 道田本郷と書かれています。そしてロゴの、右の下の部分には、本郷さんのハンコが押されています。ロゼッタはですね、これもまた非常に美しい、割とシンプルなものになっています。独立当初はですね、このロゼッタは非常に細かいロゼッタを作られていて、もう本当に時間がかかるんだと、それもまた素晴らしいんですが、でも最近はですね、もうここに時間をかけるよりも、音の方に集中したいと。で、たくさんのギターを作っていきたいと、言われていました。じゃあ実際に、弾いてですね、曲を弾いて皆さんにこのサウンド良さを伝えられたと思っています。サウンドを口で表現するのはほぼ不可能に近いんですが、このギターを弾いた時にですね、
誤解を恐れずに言えばですね、クラシックギターのような余計な飾り気のないそういうギターです。また別の言い方をすればですね、なので自分次第で、いろんな音楽ができる、いろんな音が出せる、そういうギターだと思います。じゃあ最後にですね、僕の自分自身のオリジナル曲を、弾きますので、聴いてください。焚き火というオリジナル曲を、弾いてみたいと思います。今ちなみに、ダードガードチューニング DAD、GAD チューニングっていうのにしてまして、6弦、1弦、D になっています。